おはようございます。やんちゃです。2023年9月10日日曜日の朝です。タイマー15分。15分のカウントダウンを開始します。はい、お願いします。運動、はい、やりますか。3分15秒、3分15秒のカウントダウンを開始します。はい、お願いします。しんど。今日の天気、今日は晴れ時々曇りですね。最高気温33度、最低24度、過ごしやすそう。いや、まあちょっと暑いから、気持ち暑いぐらいですね。ふう、息を整えて朝刊を見ますか。半導体支える黒子に四角ということ。半導体の生産を支える素材メーカーに再編の兆し。なるほど。日本勢方法、素材シェア5割、規模劣り、買収リスク。なるほど。買収はリスクなんですかね。買収してもらえるならいいことな気もするけど、されたくないってこと、わかりませんけど、まあいいか。細かい字が読めねえ。あと何かな。経済成長と安定に逆風 G20。 はあ、なるほどね。サミットが開幕したらしいですね。あのブリックスとの関係をどうするのかよくわかりませんけど、両方に参加してる国とかあるんですかね。まあいっか。PBR 1倍でも不十分、機関投資家はプロ意識を。ほう、わあ、ダメだ、細かい字が読めねえ。きつい。首脳宣言、白氷の合意、ロシアへ配慮にじむ。なるほど。インド主導、侵攻に非難なし。ほうほう、なるほどね。アフリカを取り込む。いや、駆け引きが見られますね。世界初の水素取引市場、ドイツに来年開設、価格競争で普及促す。なるほど。いかに水素を安く作れるか、そこにかかってるわけですかね。水素を作るのに電気使ってたらね、世話ないですからね。世話ないっていうこともないか。まあエネルギーを運ぶ媒体として水素を使うなら、まあそうならざるを得ないんでしょうけど。その効率が問われてるんですかね。あと何かな。鬼門、入閣適齢期70人。どういうこと。入閣に適齢期とかあんの。はあ、大臣になるのに適した年齢があるっぽいけど、これ何、多すぎるってこと。はあ、なるほどね。ぐぐぐぐ、はあ、なんか失言した人とかをどんどん切ってって、そのポストに詰めていけば候補全員使い切れるんじゃないか。シュシュ、はい。そして、よっこいせ、けん玉とやりますか。けん玉検定準初段の練習。ほ、やべ。1分の0。なんかあの検定に通る確率を計算するときに、その成功回数と失敗回数の比率を正確に、今4分の2、5分の3、正確に記録しとかないと不正だよねっていう。だから今6分の4、7分の4、8分の4、今8分の4だけど、このあと2回もちゃんと9分の5か、はい、9分の5、10分の5、ここまでやんないと、さっきの8分の5の段階で
こうかけちゃうと不正だよねっていうか、高く出ちゃうからダメだよねっていう指摘があって、確かになと。今10分の5だったからギリギリだったわけだよね結局早めに成功したからといってその後が成功するとは限らない。3分の1、よいしょ、4分の2、5分の2、よいしょ、6分の2、7分の3、8分の4、よいしょ、9分の5、よいしょ、10分の5、ギリギリだよね全部で全部ギリギリじゃんみたいな。は、1分の1、2分の1、3分の2、4分の2、5分の2、6分の3、よいしょ、7分の4、8分の5、よいしょ、9分の5、10分の5、やっぱギリギリだよよいしょ、はよいしょ、は、2分の1、よいしょ、3分の1、よいしょ、4分の2、よいしょ、5分の2、よいしょ、6分の2、は、7分の2、よいしょ、8分の3、よいしょ、9分の4、はい、よいしょ、10分の5、はい次、日本一周、よいしょ、はい、1分の0、2分の1、よいしょ、あ、3分の1、よいしょ、あれは成功した4分の1、成功したっけ、5分の1、多分成功した、わかんない、6分の1、よいしょ、7分の2、よいしょ、8分の2、9分の3、よいしょ、おーっと危ね、10分の3、ダメだったなんか余計なこと考えながらやるの結構厳しいな。世界一周、よいしょ、は、2分の1、あれ、ちょっと待って、ちょっと待って、失敗してるな、3分の0、よいしょ、ほ、よし、4分の1、よいしょ、ほ、5分の2、よいしょ、ほ、よいしょ、6分の3、でこれでもう成功してるけど7分の3、6分の3だと 50% だから8分の3、こうやって失敗する分をどんどん積算していかないと、よいしょ、9分の3、結局ギリギリでしたっていう、あ、10分の3、やっぱギリギリだわそういうことなんですね、はい、なんか各項目がやっぱギリギリってことは、おっと、確率的には通る確率がごくごく低いということが分かる。よいしょ、はい、東大2分の1、よいしょ、ほ、3分の1、よっと、おっとっとっと、ダメか、4分の1、よいしょはい、5分の2、これも全部やんないとダメと、よいしょ、はい、6分の3、よいしょ、ほ、7分の4、はい、8分の4、
よいしょ、ほ、9分の4、やば。よいしょ。よいしょ。あ、ダメだった。10分の4か。そして剣先滑り。よいしょ。ほ、成功。でこれ1分の1としてカウントするんじゃなくて、ちゃんとどれぐらいの率なのか。これで2分の1になっちゃったし。3分の1。よいしょ。4分の1。やっぱダメじゃんね。ほ、5分の2。6分の2。7分の2。やば。よいしょ。8分の2。確かにな。お、9分の2。なんかダメだ。成功した後気が抜ける。ダメだ、10分の2じゃん。実は2割だったんだ、成功率。はあ、なんか新しい発見がありましたね。へぇ、カシャ。はい、終わり。けん玉、そうですね。あの、試験でやる試技の回数フルで使って、10分のいくつできるかっていうのをちゃんと数えないと、こう成功率の計算ができないでしょって言われて、確かにねっていう感じなんですけど、どう計算したらいいんですかね。やっぱりよく分かってなくて、例えば全部試技が10回で5回以上成功で通るとして、例えば10分の5だとして、普段から10分の8出せてる競技があるとしたら、それの通る確率は、10分の2 10分の2の5乗5乗じゃないな。ちょっと待って。連続してる必要はないと。連続してる必要はなくて。いいのか。普通に10分の8の5乗ってことになるのかな。はあ。10分の8の5乗が、10分の8の5乗をした時点で、試技5回成功している確率、10回中5回成功する確率が出る。出るよね、多分ね。わかんないけど。わかんなくなってきちゃった。はぁ、あ。そうだよね。10分の10だったら、5乗したところで1だから、よくて。そっか。でもそう考えると、10分の8の5乗しちゃうと、結構、きつくない？だって2回成功でも良かったとしても、10分の8の確率のやつだったらあれ6割になっちゃう、6割になっちゃうのか。へえ、いやそんなことないよね。わかんない、2個出るか。やばい、算数場合の数ができてない。10回中5回成功していればよくて、だいたい10回中8回成功する技があったとして、その10分の5の項目にパスできる確率はいくらかな。へー、難しいだ。難しくもなんともないんだろうけど。あ、でもこれ多分サイコロと同じだよね、多分ね。だから普通に掛け合わせればいいと思うんだけど。だとしたらやばくない？ 0.64 になっちゃう、初2回で。ちょっと計算機で計算してみる。あ、逆にこう考えればいいのか。失敗する確率、失敗する確率が、まあ、10分の8の確率で成功するやつがあったら、10分の2、つまり5分の1が失敗する確率なので、
失敗が失敗する確率が失敗が5回を超えちゃいけないわけだからあーやばい、何にもわからない算数が。はあ、あれそう、どういうそうだな、難しいですね結構ねどう計算したらいいんだろう。結構難しくないこれそんなことないうちの小中学生にこれってって言った方がうまく計算してくれる気がするよな。10分の5通ればよくて、10分の8の確率で成功する試技があったとします。5回以上成功する確率はって言った時には、10回中6回以上失敗しちゃダメ、5回以上成功してほしい。5回6回ちょっと待って、難しくないこれ。0123455と678910までの11段階あるんだ。11段階あんのか11段階あって5から10までが OK ってことですよね。だから6で、0から4までがダメだ、これが5対6なわけですよね。で5分の4の確率で成功します。ちょっと待って、マジでこれどう計算したらいいのかよくわかんないな。このレベルかわし算数力本当にわからない。やべえ、ちょっとこれは本当に基礎の基礎から算数を勉強し始めないとダメな気がしてきた。これちょっとすいません、明日、来週の宿題にしよう明日までにって言って、明日までにできるかどうかちょっと怪しいけどから、まあ、毎日どう考えたかは発表しますけどはあ、嫌になるな自分が。はい、ちょっと今これの話だけしてるわけにいかないので、ちょっと次の話いくね。今日なんでこんなに焦ってるかっていうと、このあと10時からマンションの理事会があるので、久しぶりに、久しぶりじゃないか、1ヶ月ぶりか。ちょっと決めなきゃいけないことが結構いろいろあるから、ちょっとあのスパンが短くなってるんですよね。面倒だけど、多分今日が終わったら次11月とかに総会とかをやって終わりに、わしの任期が完全に終わりなんじゃないか。ようやく終わりが見えてきましたね。いろんなことをやったなあとやんなきゃいけないのは、そうですね、あの集合玄関のインターホン、集合インターホンの入れ替えの稟議っていうか総会の決議を取るっていうのが最後の大仕事ですか。はい、そんぐらいですかね。いや結構いろんなことをやってきましたね、2年間で。2年間もやってんのかやばいなやんちゃクラブでなんかマンションの理事会の理事長になりましたとかって言ったのがもう2年前ってことか。はあ早いもんですね。はあ、さてで他の話題、スターフィールド昨日もやってたんですけど、あの子供部屋のジャンク PC ですね、大
第4世代のインテルの CPU かなんか、 Core i7 とかプラス GTX1660 とかっていう GPU を搭載していて、メモリは 32GB あると。そんなポンコツではないですけど、なんて言うんですかね、なんて言うんだっけ、骨董品みたいなパソコンで、果たしてスターフィールドが動くのかっていう話で、昨日ちょっと試してみたんですけど、最初あのハードディスクにインストールしたらめちゃくちゃ読み込みが遅くて、これは使い物になんないなと思って、あのなんだっけ、シリアル ATA 接続の SSD の方に140GB ぐらい空きがあったから、ギリギリだなと思いながらも 120GB をこうそっちに移して動かしてみたんですけど、結構サクサク動きますね。なんか今言った構成でも、なんか解像度を 4K にさえしなければ別に映っちゃうな普通に。なんかスターフィールドってそんなにグラフィックが綺麗である必要あんまないなと思い始めたので、グラフィックの設定を中とかに落とせば、低まで落とさなくても割とサクサク動いてた。なんかなんだよみたいな推奨環境とかで結構脅されてたから、なんかダメなのかなと思い込んでただけで、実際動かしてみると全然動きましたね。はい、なのでわしは今後自分の部屋が長男に占拠されていって使えない時には、子供部屋で別にスターフィールドできるということが分かってしまったので、これからちょっとどんどんやっていきたいなと思います。スターフィールドね、なんかアクションゲームとしてバリバリ頑張るっていうよりも、なんか開拓ゲームとして楽しむ側面があるので、そのパートはね全然ゴリゴリ動く必要がないので、まあ最低限カクつかなければ動くっていうか大丈夫。なんかトラブルがあった時も、あの説得するスキルっていうやつを使って、あのコマンドの選択だけで物事を解決するようにしているので、なんか揉め事があるといくつかのオプションがあるんですよね。とにかく銃で撃って解決するっていう乱暴なパターンと、説得するとかお金を払うとか、はい、まあ、いろいろあるんですけど、わしは説得するっていうのを選んでるから大丈夫。スターフィールドできます。はい、で次の話題ですが、今日は日曜日なんで散歩に行ってきます。今日は散歩どこ行こうかな。なんか雨が降る心配がどうやらあんまなさそうなんで、ちょっとバイクで行ってきますか。この間足立区基本計画の審議会のために足立区役所行ってきた時には、結構バイクでブオーって行ったんですけど、帰り1時間ぐらいぐるっと回って帰ってきたんですけど、やっぱりバイクで走るにはいい季節になりましたね、随分。なんでちょっとバイクで遠いとこ行くか。海はもうあれなんだよな、大体行っちゃったからな。新しいとこはもう東京湾の足立区から行ける海沿いほぼ全て行った気がするそうすると山の方かな、山とか川とか。あんま千葉とか埼玉の北の、うん、南埼玉とか南千葉っていうか北西千葉とかの道路があんま良くないので、なんか帰りに渋滞巻き込まれたりすると嫌だなと思って、あんまり近寄らないようにしてるんですけど、そっちの方行くか。どっちにしろ水辺がいいので、なんか川沿いか海沿いかどっちかにフラッと、その時一番行きたいと思ったところに行ってこようと思います。どこに行ったかは明日、はい、言いますねっていう話と、あと1分半ぐらい、やばい、結構時間がね。今日はちゃんと15分のタイマー守ると思う。守らないと理事会に間に合わないので。で、今日のワンダフル CM のコーナー。いやー全然昨日から今日にかけて何も考えてないな。足立区基本計画の中の骨子を使って、骨子って言っていいのあれ。骨組みを使って動画全体を組み立てるのはありかなと思っていて、1分間の動画で15秒単位って書いてあったから、なんか1分間を15秒4パートに分けて4つの視点をやる。4つの視点を15秒ずつやる。
4つの視点は暮らし町、暮らし町人行財政だっけ暮らし町人行財政、行財政かよって思いますけどね。いやでも悪くないんじゃないかな。行財政って言った時、足立区の行財政とかあんま知らないでしょみんな足立区の暮らしとかも結局みんな住んでない人は想像で面白おかしく言うばかりで実態のところを知らないでしょうし、まあ、町もそうですよね。町はね、どういう町があるのか、7つのエリアデザインに沿って、やればよくて、暮らしは体感治安体感治安っていうだけで面白くなっちゃうのをやめたいんですけど、でも体感治安が良くなっているとか実はいいとかっていう観点でやるのが良いですよね。で、町は7つのエリアデザイン、人はどうでしょうね。人は実はその大学とかが増えたことによってなのかどうか分かりませんけど、多分そうなんですよね。多分そうで、10代後半から20代、18歳から20代が結構なんていうんですか、転入と転出の差ですよね。あの順増って言っていいんですかね、携帯電話キャリア業界でいうところの順増で、世代別の順増でいうと、世代っていうかあれかな、年齢層別順増でグラフを見ると、明らかに足立区は若者の流入が他の年齢層に比べてもう何倍もでかいと。だからその辺を特にやるといいんでしょうね。で、行財政ですね。行財政でなんかトピックがあればそれを動画にすると良いかもしれないですね。はい。まあこの辺は今適当にざっくり出しただけですけど、この4つの視点に対して7つの柱っていうのがあったはずだから、その7つの柱もなんか交えてちょっと組み立てていくといいかもしれないですね。なんかだんだんうっすらぼんやりと動画の全体の構成ができてきた気がするので、ちょっとひとまずこういう骨組みで作ってみます、作るっていうか計画を立ててみますかねっていうぐらいかな今日は。はい、十分でしょう。はい、1日分の進捗としては、はあ、さてさて頑張るか。あとやべえ4分しかねえギリギリすぎるんだよなよし、いつもこれぐらい短いとねいいですよね。はい、わかりますよ。はい、じゃあバイバイ。